続いてフラットコート艶消し剤について説明したいと思います。こちらがスーパーフラットコート光沢調整剤、これがそうです。光沢調整剤付きです。こちらがスーパーフラットコートの原液2本セットです。こちらのフラットコートはラッカー系ですが、パラフィン質という光をより屈折させる成分が入っていません。艶消しというのは表面に毛羽立たせるというか、クリアの塗料の中に光を屈折させる粉が入っていて、屈折率の違いで艶が消えるように見えるわけです。ですからこの中には屈折率を変える粉が入っています。その粉で一番艶消しに見せる、また人間の目で見えてしまうというのが、毛羽立たせるということです。その粉をなるべく立体的に表面に立たせるということです。そうすると見た目は非常にきれいな艶消しになります。それを一番、簡単にシンプルに表現できる素材がパラフィンです。ロウの一種です。ただ弱い性質を持っています。だから指で触ると潰れます。そうすると指で持ったところ、潰れたところは他の艶消しよりと色味が艶消しの度合いが変わります。ですから塗装した時は非常にきれいな艶消し、また例えば艶消しの黒、艶消しの青に、または艶消しのこういうクリア剤になりますが、持ったりとか、ちょっと布が触ってしまったとか、少し綿棒でそこを触れてしまったとかいうと、そこのところだけ屈折率が変わります。そうすると当然艶消しの度合いが変わってきてしまいます。このフラットコートにはパラフィン質が入っていませんので、油がベトベトについた手で触ったりすると当然そこは変わってしまいます。ただ少し気をつけて持ったりしてもほとんど艶消しの、光沢度、艶消し度は変化しません。これはもともとはプラモデル用として使用されていた溶剤ではないので非常に強いです。それをラッカーシンナーで希釈することによってプラスチックまたは塗装面に侵食して食い込んで、固まって乾燥しますので艶消しの度合いが非常に強いです。ですからもしこの溶剤だけをシンナーで薄めて使ったらとても艶消しが度合いが高くなり表面がカリカリしてしまうような艶消し度になります。そこまで艶消しは必要ないという時にはこちらの調整剤を少し混ぜてください。これは先ほどのスーパーグロスコートの溶剤に近い溶剤が入っています。少量で艶が出るようになります。それを艶消し剤に入れると当然半光沢セミグロスになります。例えば100分の1の、このぐらいのロボットまたは35分の1の、ドイツ戦車このぐらいですかを
使う場合には最後の最後にこれを塗装しますが、約1本必要です。これは原液でも拭けなくはないですが、濃いので少しシンナーで希釈します。原液が1、シンナーが1、ミックスして希釈して塗装してください。ですからこの2本分を使うような気持ちで塗装します。足りない場合はこの原液を使ってください。同じものが2本入っています。よく聞く話ですと、これだけでは足りないという話は聞きます。そしてこの光沢調整剤が、余ってしまうという話も聞きますので、リクエストにお答えしてこの原液2本セットを作りました。とても、しっとりとした美しい艶消しに仕上がる。そして、塗装面は強いので一度お試ししていただくと分かるかなと思います。